よし。というわけで今日は玉島の黒崎っていうエリアにやってきました。この先に神社があるということで歩いてるんですけど、こんな感じで玉島のね、黒崎の町と、その奥には伊地区かな、玉島の工業地帯、その先には水島の工業地帯が見えます。獣道のねような感じで道が残ってます。よし、結構急な坂ですね、これは。暑いなこれ。神社に到着しました。ちょっと写真撮りながら行きます。ちょっと音が入るかもしれないですけど申し訳ないです。感じで荒れ果てた中に綺麗な鳥居がポツンと残ってます。
めちゃめちゃ謎すぎて来ました。で、おそらく綺麗だった時、まあ、ここに門とかあったんでしょうね。屋根瓦があります。で、ちょっとこれを見てみましょう。ちょっとどう見てもね、鳥居の向きがこっちが入り口だと思うんですけど、この建物の向きが横を向いてます。で、その横に階段もある。中にね、何も入ってないので、もうどっか映したんでしょう。よし、開いた。中はね、上がだいぶ抜け落ちてます。管理されてないでしょ。こっちにはね、神社らしい感じでもないです。これは関係のなんか宿泊施設みたいな。実はここに本殿があって、その裏に住まわれてた家とか。ちょっと違うとこ行ってみましょう。でもおそらくここが通り道だったよ、昔の。あ、階段になってますね。階段になってます。ずっとね、多分おそらくここに鳥居があって、昔は。で、まあ、ここに建物があったんでしょう。おそらくこれが建物の痕跡かな。本殿というか、そういうのがここに立っていてということでしょう。平成6年ただこの先にも道があります。あの向こうにも鳥居があります。よし、
到着しました。もう跡形もなく、跡形もなくというか建物が崩れてますね。うわ、なんか変な感じですね。瓦も綺麗に重ねられて、この日付が、2011年8月1だから平成の、真ん中ぐらいまでは建物として残ってたのかなと思います。これもあのその当時の神社のものでしょうか。まあ大きな建物があったんでしょう、ここには。ここはね、多分流し場だったのかな。で、そこに、小便器と便器が残っています。88年、まあ、ここまでですね。一応 Google マップでは位置情報としてね残ってるんですけども、結構もうここがどんな建物だったのかっていう、はい、というわけで今日はこんな感じでお送りいたしました。玉島エリアに残る神社の廃墟でございました。もう今はね、参拝される方はいないと思いますけど、まだところどころでいろいろまあ残っているということです。多分主に下かな、
下の赤い鳥居に行ったりするのかな。ここには大正5年って書いてます。というわけで今日もありがとうございました。チャンネルがいいと思ってます。悪いと思ってます。